全人類刮目案件。私本名がアキコなんですけど、アジアの希望の子と書いてアキコと読みます。めっちゃ壮大な名前を付けられたんですけど、アジアウィッシュチャイルドと英語に直してエイウィッチ。ヒップホップ界に大激震。自分の命に込められた意味だと思うので、その意味を全うするために東洋のカリスマたち、空前絶後の大集結。各国のスーパースターなんで全然私がペーペーぐらいですね。本当にただ姉御肌でやってるって感じアジアの時代だよなみたいな共感をしてくれる。何回もそれを確かめ合うように杯を交わして、女王の大号令が今鳴り響く。さあアジアよ、一つになれ。東洋のカリスマたち、二度見必至の大集結。陰と陽とか善とか自然との共存とか、そういう私たちのイーストの生き方に根付いてると思うんですよね。ドルとか数字とかもちろん必要かもしれないですけど、その先を私たちは見てる。神秘、血潮、起源、希望、魂は一瞬で溶け合える。団結することで見せることができる。私たちがちまちま違いがどうかどうこうっていう意味もあんまないと思うし、これがアジアだバンみたいなのをやりたかった。まずはナチュラルボーンエンターテイナー、天下無双の韓流ラッパー J パーク。アジアのヒップホップを語る上ではもう何年も前から欠かせない存在ですね。ラッパー、ダンサー、音楽プロデューサー、多彩な顔を持つプレジデント。めちゃくちゃジェントルマン、綺麗な顔だしね、めっちゃいい匂いこんなかき上げるたびにフェロモンが出るんですよ。お前のいとこもおばさんも俺のファンだ。 Give him a hit、 ワンヒットで中毒にしてやるぜ。And also it allowed me to have my friend group. Also, it allows me to make a living and support my family and create opportunities. So everything I do for my people. And J が乗んないと始まんないよなっていうのはありました。インド14億の頂点、ニューデリーの速射砲、1000のリリックを持つ男クリシュナ。自分のかっこよさ、味を連打してくるって感じですね。畳みかけるようなフロー、もうマシンガンのように弾丸を浴びせてくる。英語とヒンドゥー語を自在に操るリリックマジシャン。めちゃくちゃ人気だし、ファンの熱狂さが違います。貧困とか苦悩もいっぱいある。それが生み出してるエネルギーみたいなのはすごいですね。沖縄みたいって思っちゃったですね。I would just say for the love of the culture of hip hop, for what we stand for what we've, always learned from. 四川が誇るハイアール兄弟、史上最強のメイドインチャイナ、四川ラストエンペラーマスウェイ。中国のラップを語る上では絶対に欠かせない存在で、メイドインチャイナっていう世界中で爆発的に聞かれた曲を出したんです。お前の服も靴も全部メイドインチャイナだぜって言ってる曲なんですよ。そりゃそうだってなるじゃないですか。中国の人たちはファイアブラザーズのことを誇りに思ってる国民的なスーパースターです。中国有一句老话叫做团结就是力量，互相学习，互相去成长。然后这一次就是 Awish 姐把大家召集起来，团结在一起，然后我们互相成就对方。めっちゃファッションリーダーじゃないですか、マスウェイは。中国を飛び出し、今世界をかける。
俺は俺の力でその自分の都市を世界一に乗せてやるぜみたいな。これがチェンドゥ集団だ。かっこいいですね。苦難の国で祈りし者、密林の救世主、アンコールワットの神童ワンダ。日本で言うと大谷翔平、キムタクぐらい誰でも知ってるし誰でも好き。どの国に行ってもカンボジア人に会ってバンダ知ってるよって言ったら発狂しますよ。写真撮ってくれって言われる。バンダと知り合いなだけで。カンボジアってやっぱ暗い歴史があって植民地もそうだし大量虐殺だったりとても悲惨な思いをしてる人たちが、彼自身も貧困の中から這い上がってきてカンボジアの救世主、みんなから本当に期待の星とされてみんなから信じられてる。彼についていこうってみんな思ってます。 I do it for the country, man. I do it for myself. I do it for family. I do it for សំឡេងមួយដែលគេអត់បានស្ដាប់សំឡេងមួយដែលគេអត់បានឮ you know អញ្ចឹងខ្ញុំគិតថា名もなき声の代弁者。カンボジアの楽器を入れてきてくれてるんですよ。よりアジアンテイストになっていく。さあアジアよ一つになれ、笑え、超えろ、刻め。祈りは風に乗る。アジアの希望の子と書いてアキコ、自分の命に込められた意味だと思うので、やっとそれが必要とされている時代になったのかな。このアジアマジ歴史、エイジアンステイトオブマインド。